急停車いたしまして申し訳ございませんでした。ただいま他の電車より危険を知らせる信号が発信されておりますため、現在安全確認を行っております。大変恐れ入りますが、運転再開まで今しばらくお待ちください。ただいま他の電車より電車の危険を知らせる信号が発信されておりますため、これ電車につきましても安全確認を行っております。大変恐れ入りますが、東神川東宿までもうしばらくお待ちください。ではお願いではございますが、電車の外は大変危険です。運転再開まで車内にてお待ちいただきますようご協力をお願い申し上げます。本日は電車が遅れますことをお詫びいたします。申し訳ございません。運転再開まで今しばらくお待ちください。お客様に安全確認その後についてご案内をいたします。現在他の電車より発信されております危険を知らせる信号ですが、こちらにつきましては現在東神奈川駅進入中の下り京浜東北線の電車が走行中に異常な音を開始したためと判明いたしました。こちらにつきましては現在も安全確認が行われておりますため、この電車はこの場にてしばらく運転を見合わせとなります。大変恐れ入りますが、東神奈川駅としてまでもうしばらくお待ちください。繰り返しご案内をいたします。現在他の電車より危険を知らせる信号が発信されております。こちらにつきましては、東神奈川駅進入中の下り京浜東北線の電車が異常な音を感知したためと判明いたしました。そのためこの電車につきましても、この場にてしばらく運転を見合わせます。安全が確認の取り次第、運転を再開する見込みです。大変恐れ入りますが、運転先までもうしばらくお待ちください。なお重ねてのお願いではございますが、電車の外は大変危険です。運転再開まで車内にてお待ちいただきますようご協力をお願い申し上げます。本日は電車を遅れますことをお詫びいたします。申し訳ございません。運転再開まで今しばらくお待ちください。
客様に安全確認その後についてご案内をいたします。繰り返しのご案内ではございますが、現在京浜東北線の下り電車にて走行中に異常な音を監視したとのことで安全確認が行われております。そのためこの電車もこの場にて一時的に運転を見合わせております。なお現地から入りました情報によりますと、現在当該電車の運転士が車両の点検並びに線路の点検を行っているとの情報が入りました。こちらの作業につきましては10分前後かかる見込みとなっております。安全確認が終了次第、この電車につきましても運転再開できる見込みです。大変恐れ入りますが、運転再開までもうしばらくお待ちください。現在、当該電車の運転士が線路並びに車両の点検を行っております。点検が終了し、安全確認が取れ次第、この電車につきましても運転再開できる見込みです。大変恐れ入りますが、運転再開までもうしばらくお待ちください。本日は電車が遅れまして大変ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。運転再開までもうしばらくお待ちください。新しい情報が入り次第、放送にてご案内をいたします。
お客様に安全確認そのものについてご案内をいたします。繰り返しのご案内でございますが、現在も東神奈川駅付近走行中の京浜東北線の電車が走行中に異音を感知しましたため、安全確認が行われております。この電車は安全確認が終了いたしますので、この場にて運転見合わせとなっております。ただいま入りました情報によりますと、当該電車の線の車両並びの点検が終了し、これより最終的な安全確認を行うとの情報が入りました。運転再開までもうしばらくお待ちください。最終的な安全確認が終了いたしますと、この電車につきましても運転再開となります。運転再開までもうしばらくお待ちください。大変お待たせいたしました。すべての安全確認が終了いたしましたので、まもなく運転を再開いたします。私のお客様ご注意ください。まもなく電車動きます。大変お待たせいたしました。先ほど京浜東北線の電車、異常の音の確認作業のため安全確認を行っておりました。この電車につきましては、東神奈川駅に16分ほど遅れての到着見込みです。本日は電車の到着が遅れまして、大変申し訳ございませんでした。また安全確認でご協力くださいましてありがとうございました。東神奈川に到着いたします。お降りのお客様、お忘れ物ございませんようお越しください。